お母さんだよ。ああ、食大丈夫。ありがとうございました。黄色い。黄色い。黄色いけどさ。最近ちょっとおしっこ出るんだったから。朝しようただけ。ちょっとお皿こうやって持って。うん。出ないんですよ、俺たちどうしてね。あ、そんでね、ちょっと新しい薬をちょっと用意しましたんでね。強打しますからね、はい、そんで治るとは言わないんだけど、ちょっとでも楽になるかなと思って、はい、はい、じゃあいいですよ、心配なさってします、はい、うんちも全部出る可能性ありますからね、はい、1900だったっけ、はい、で食欲はちゃんとあるんですかね。はい、あります。めっちゃ助かるよね。全部ふやかしてもいいんですかね。いや、半分。歯がいいですか。うん。いや、硬いのも食べると歯が。あ、そうですか。全部柔らかいだと。じゃあ、だから量もふやかした方が前、ちょっと間違えて食うの食べちゃったんですよ。あ、本当に。ふやかしてる方を、うん、なんでふやかしたのをあげたんですけど、あげないあの子も、いや、ふやかしたの やってもいいんですよ。半分ふやかしてて、半分は硬いの。半分は硬い方がいいですか。うん、でないとさ、歯がさ、歯石がつきやすいじゃないですか、ふやかしたのばっかだと、はい、だから、はい、で、この子はまあ、ふやかすって言っても何がやりたいか、水がやりたいわけだから、はい、そう、はい、べちゃべちゃにふやかしたやつをやってほしいですね、鉄道が食べるんですけど、じゃあちょっと今からね、この場でできる範囲の治療していきますんでね、はい、私、光線照射もちょっとやろうかな。そっち向きにしてもいいよ。はい。うん、いいよ。ね。こう。よし。向こうか。よし。どうするの？どうするの？何が吹いたかんと、うん、おしっこがいっぱい出てる、一回ついちゃった、大丈夫です、はい、ちょっと足出して、頑張ろう、頑張ろう、はい、頑張ろう、はい、見てね、うん、ここから150、あ、いいね、そうするとだいぶ血が混じってるね、今の、ああ、そうですね、点滴を打ちに来た方がいいんですか、ね、頑張れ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 、そうだとすごく臭くないでしょ、あ、そうですね、ね、でこうなるとむちゃくちゃ臭くなってくるでしょ、だからもし可能なら途中で真ん中ぐらいに1回来た方がいいんですか、うん、それと普段から飲水量を増やすように、あ、うん、あのふやかしたご飯をね、はいはい、水分たっぷりで、たっぷりで、だからミルク飲むんですか、この子飲みます、じゃあミルクの薄いやつをたっぷり飲ませるとかね、はい、そう、とにかく水分が欲しいんですよ、で点滴は無理やり水分を入れてたわけなんですけどね、うん、うん、頑張れ頑張れ、お利口さんだよ、お利口さんだよ、まあ、ちょっと頑張ろうね、お利口さんだよ、はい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 、お利口さんだよ、はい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 、は
ありがとうございます。頑張ろう、頑張ろう。もうちょっと頑張ろう、頑張ろう。頑張ろう。頑張ろうね。頑張ろうね。頑張ろうね。頑張ろう、頑張ろう。もうちょっともうちょっと頑張ろう、頑張ろう、うん、頑張ろう、頑張ろう、頑張ろう。さっきのちょっと下です。はい、うん、頑張ろう、頑張ろう。あ、危ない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 。もうちょっと頑張ろう、頑張ろう。嫌だけどさ、ちょっとこれつけるようなのだってくるからダメかんだな。まあ、本気でかなやかまんないけどね。威嚇する、威嚇する。頑張ろう、もうちょっと、もうちょっと。はい、目薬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 。うん、利口さんだよ、利口さん。そうか、まだ左の方がちょっとだけ。そうですかね。入れてます？入れてますけど、ブルブルって。そう、入れた後に振られんようにね。ちょっと押さえておいてからですね。そうそうそう。で、掃除はいらないですからね。入れるだけでいいですからね。なんでそんな声出すの？何も何も。ちょっとここ切るのすごいっすか。そうそう、ああ、こうやって取っとこ、取っとこ。取れた。取れた。ああ、そうしたらどうだ。もうちょっと、もうちょっとだから。もうちょっとだから。はい、頑張れ。ああ、リコさんだったよ。終わった。リコさんだったよ。はい、終わったんだけど、数字が何本も並んでる。もうリコさんね、もうちょっと、もうちょっとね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 、リコさん、リコさん、リコさん、頑張れ、頑張れ、はいはいはい、頑張りたかったね。はい、リコさんだった、リコさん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 だから。もうある、回る。リコさん、足つく。あやついて、あやついて、あやついて。何にもしてないよ、何にもしてないよ、何にもしてない、何にもしてない。いいよ、そっと。リコさん、リコさんだから何もしてないよ。マコちゃんの肛門線出します。お尻こっちに切れ。はい、このまま行きます。ここもう一回ですか、ずれちゃった、ごめんなさい。うん、リコさん、リコさん、
うん、ね、悪い悪い。はい。これは美味しいです。美味しいです。うん、いちご味らしいですよ。はい、はい、どうぞ。はい、ごめんごめんごめん。ちょっとやったら嫌いでしたね。うん、お利口だ。お利口さんね。お利口だ。あの裏は、もうやらしく。うん、お利口さん偉いね。偉いね。はい、ぷーちゃん。はい、どうぞ。アリコさんだ。さあ今度バンザイして、はい、あ、だいぶ出た。力が入ってるからだいぶ出た。そうか、ちょびっとだけこれあると思う。普通にしていいよ。はい、じゃあちょっとおむつ当ててください。はい、じゃあといい話よ。はい。いい話よ。はい。うん、ありこさんだったね。こうちゃんにもなんかしよう。はい、じゃあちょっと顔だけきれいにしとこう。こんなことは起こったかもね。そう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 。こんな声出さんでいいんだ。綺麗にするわけだから。はい。しかし尻尾。はい、もうね、尻尾だけ。まあ今この子溶かすとこって顔と尻尾だけだからね。体は上がる。体は、うん。何からさ。よっしゃ、ちょっとこちらに入れろって普通に、はい、そんで今までの普通にプラス、はい、ちょっとあ、いいよ、もう止めてで、はい、いいですか、2番で回しといて、はい、このコーンとスイカマッチを使って、これは一緒なんですよ、だから、はい、B の2番これがで、これが1日1回ね、はい、書いておきますか、いいですよね、はい、でこれもともとね、咳止めなんですよ、はい、だけど、おしっこをね、溜める働きもあるんですね、仕組みを、いや、今溜まらないじゃないですか、膀胱のおしっこがただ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 垂れ流すから、はい、ちょっと溜める働きがあるんで、はい、1日1回飲ませてほしい、だけど本来は、何かな、
咳止めです人間では、はい、これが一つね1日1回ね、はい、それからもう一個なんかこれダントリウムでこれはですね、まあ、ここに書いてあるけど難しいね形成麻痺弛緩剤要はね筋肉を緩める薬、ね、筋肉を緩めるということはおしっこをジャーッと出す薬です、おしっこのこう膀胱の筋肉をいやいや尿道をちょっと緩めておしっこが出やすくするとそういう薬なんですけどでこれはですねとりあえず1日2回本当は3回飲んでもいいかもしれないんだけどとりあえず1日2回、はい、ちょっと色がすごい色して申し訳ないんですけど、はいはい、こんな人間の薬だからさ僕もこんなのこんなからで要はこれ人間と一緒なんですか、うん、人間の薬なんですよでこれ1週間目で2タブ使ってるからそれを分包してるわけこの子の体重に合わせてね、はい、でそれにブドウ糖がどっちも混ざってるこれをちょっと1日2回、はい、こっちは1日1回だから1日1回は夜やってもらうといいですよね、はい、夜やっといてもともとの食事は1日1回ですね、そうですね、はい、これは2回、ね、A はだから1日2回もともと飲んでるこれも1日、はい、これ1日1回で新たに出る B の2番エフェドリンが1日1回からこのオレンジのダントリウムってやつは1日2回 C って書いてあるけど、まあ、A と一緒です1日2回これ2回ですか2回、はいだから1日2回はこの元々のとこの回でもいいですね、はいはい、これで出しますんで、はい、これで受付出しますね、はい、それで、言ってる側だから A の1番と B の1番、2番とそれから C ね、はい、これでちょっと見てでも、そうもし来れるんだったら途中で真ん中辺で1回見てください、はいはい、はい、じゃあいいよ長谷さんこれ薬ね出しておきますね、はい、これあれもそろそろかなありがとうございます左の飲み予防、はい、あそうですね、ですよねそろそろだと思います用途、うん、じゃあそれはあのこの子たちは何だっけマイピーガード粉薬ね、はい、出しておきますから、はい、あの今日でも明日でももうやってください、はいはい、もう一つ、はい、今過ぎてるみたいなんで用途にも出してください、ね、今月ぐらいもですかそっちまたそう、左は今月まで、で飲み谷は、まあ、1.10 行きたいと思います、はい、じゃあ今用意します。